あかんわ。なんなんこれ。もう丸一年ぶっ通しで吐くことが、あたたたたたた。皆さんこんにちは、スポテッドホースクラフトの大園秀樹です。今日のテーマは生から育てて履いていくっていうこととユーズド加工されたデニム、その2つのことをテーマにして話したいと思います。ワンウォッシュからずっと、自分で履き続ける、履いてれば色落ちはしていくんですけども、同じ、コンコンのジーパンずっと履いてるって結構こう疲れてくると言いますかね、しんどくなる、なんか飽きてくるという感じがあったりとか、濃いデニムに合わせる服のコーディネートっていうのがやっぱり限られてくると思うんですね。でそこで今から26年7年ほど前に、自分で編み出したユズド加工マジックウォッシュという名前をつけてやってるんですけども、もう最初から履き込んだような加工を施したジーパン、ヒゲがバキバキに入ってて、ボディは濃紺で、ヒゲの部分とかが真っ白に落ちてるやつであったり、全体的にトーンがもう水色っぽく淡いトーンになって、10年20年履き続けたような、本当にもう水色と白の間の淡いコントラストのものっていうまであると思うんです。それをどういう風にして取り入れていけばいいかっていうところで、僕の場合もやっぱり365日ほとんどジーパンを履いてます。新しい生地を試したいとか、新しい形を試したいっていう場合はもう丸一年ぶっ通しで履くことが多いですね。テストを兼ねてという意味ですけども、でその時にやっぱりどうしても飽きてくるとか、例えば出張に行くっていうようなシチュエーションでどうしてもやっぱりこれも自分でずっと履いてるのがこれがやっぱりもう嫌やということになるとき、色落ちしたデニムになるとコーディネートの幅っていうのがものすごく広がるんですね。淡い色合いになるといろんなアイテム、いろんな色目が合うようになってくると思うんで、僕がおすすめしたいと思ってるのは、そういうワンウォッシュからずっと履き続けてるものばっかりじゃなくて、たまにちょっと気分を変えたいっていう時なんかは加工されたジーンズっていうのも、これもやっぱり僕は使い勝手がいいというふうに考えています。本物偽物っていう部分はちょっと置いといて、本物であろうが偽物であろうがかっこよかったら僕はいいんじゃないかなっていうふうに考えてますんで、例えば月に1回とか、僕の場合もっと少ないですかね、3ヶ月に1回とか、下手したら半年に1回ぐらいそういうのが履きたくなったりとかするんで、そういう時はもういつも履いてるデニムはちょっとかけておいて、加工されたデニムを履くようにしてます。そういう楽しみ方もあるんかなと思いまして、今日はご紹介させていただきました。でそこで僕からの提案といいますか、毎日履けるとして考えた場合、例えば週5日はいつも履いているワンウォッシュのデニムを週5日履く、で週末だけは色落ちをしたユーズド加工の入ったジーパンを履くとか、ワンウォッシュは1本、これはもうずっと履き続けて自分が育てていく、でそれともう1本は加工物のジーパンを持っておいて、気分次第でちょこちょこ履き替えていくっていうことをすると、ワンウォッシュの方が結構飽きずに履けるかなというふうに思いますし、加工物っていう意味合いでいけば、うちのマジックウォッシュっていう加工技術を使ったものでしたら、ワンウォッシュからずっと履いているものがあって、どうしても半年ぐらいとかで色落ちしてこない、なかなかそんなんもう色落ちしないから嫌やってなった時は、そこからうちが半年しか履いてないけども5年履いたようにタイムスリップさせるっていうようなマジックウォッシュの方法もあるんで、またそういうのもよかったら検討してみてくれたらありがたいです。今日の動画はここまでです。今日もありがとうございました。じゃあチャンネル登録、高評価、またよろしくお願いします。そして質問とか、こういうのやってくれとかいうリクエストももしあれば、またお寄せください。よろしくお願いします。ありがとうございました。で、ほんでっていうのもあれやけど、一応最近のこの冬のめっちゃ寒いので、テレビのニュースみたいなんで、雪の中で車立ち往生してるみたいな、そういうニュースを見て、でその時にふっとこうフラッシュバックというか、めっちゃ思い出したことが一個あって、でそれが僕が、20代の時クロージングメーカーで働いてる頃の社長、その当時の社長がめちゃくちゃカリスマやったと、ある意味めちゃカリスマやったなっていうのを思い出したんだけど、それが、その社長と一緒に出張行くと、で社長はデザイナーでもあり、経営者でもあるんだけども、そのデザイナーである経営者である社長と、
夜行列車に乗って山形県の、縫製工場に出張に行くと。で、まあ、南波ちゃんは梅田の駅でいろいろこうなんかビール交代なんやかんやしながら、で俺もまあそんなん乗ったこともないし、夜行列車でなんかこう楽しみでワイワイ言いながら、でこうまあまあちょっとビールも飲んで、でワイワイやって、でまあじゃあ寝ようかと。で寝台のとこで寝て、でなんか明るい、なんか夜やのにめっちゃ明るくなってきたなと思って、パッて目開けたらもう外がもう何ちゅう白銀の世界で、うわこれめちゃくちゃ綺麗なって。でそんな感じで朝5時半6時ぐらいかにその山形県の庄内っていうところに着いたんやけども、もうそら降りた瞬間もう寒さというかもう痛い、でも雪はその何センチ積もってるのかもう分からんぐらいの中で、でその社長はもう、まあ、旅慣れた感じでもうコートの襟バンと立ててストールシュッと巻いて、で踊のこっちだとか言うて歩き出すわけよ。でまあ俺にしたらなん どこ行きはんのみたいな感じで、このクソ寒いのに朝どこ行くのって言ったら、いや朝飯食うとこが俺の行きつけがあるんだって言って、おおこれはめっちゃ腹減ってるわって。でそういうまあどこどこついていったら、もうなんていうの、もうほんまに雪の中のしんしんとなんか降りる、なんかほんまにもう映画の中の世界みたいなところをずっと歩いていって、でその中にポツンと一個こうなんていうの、表にこう煙が出てきてて、でのれんがこうもうなんていうの、ほんまに映画のワンシーンみたいにパタパタパタってこう揺れて、でめちゃくちゃそのサンマかなんか焼くようなええ匂いが、魚の焼く匂いが聞こえてきて、めっちゃええなと思って、でまたのれんも感じも雰囲気もあるし、でちょっと重たいこう扉をガラガラって開けて、そしたら中からいらっしゃいみたいな結構元気な大将の声が聞こえ、で中入ったらめっちゃあったかいし、でもう上にわーってこういろいろ朝定食の名前は書いてると、でうわーこれかっこいいな、このカウンターもめっちゃ年季入ってるやんと思って、ほんならなんかまあ社長がおマスター久しぶりだねみたいな感じのこと言いながら、で俺はもうメニューをじっと見ながらこう座るか座れへんかの間に、座ってなかったと思う、まあ座ったかなっていうぐらいのタイミングでいきなりって聞こえてくるから、パッて車掌の方を見たらお茶飲んでね、でええー、と思ってめちゃくちゃ出てくるの早いなぁ思って、でようパッて見てたらお茶湯気も何も立ってないから、それ社長それ茶飲んでますのって聞いたら、おそうだ俺の茶だって言って、いやめっちゃ冷たそうちゃいますフーフーしてるけど、ほなおそうだな冷たいなって言って、パッて眺めたらほとんど入ってませんやんって、本当だなっていうか、それ社長それ前の人の茶飲んでるんちゃいますの言ったら、あたたたたたたって言ってで笑うてたっていうっていう、この人大丈夫かなと思ったっていう話をエピソードをちょっと思い出したっていう話や。前置き長い割にお茶がでもほんまにあたたたたたさ言うて、俺はもう首をかしげるしかなかったんやけどなっていう、まあ強烈なキャラクターの社長でしたということで、アホなこと言うてんと仕事するわ